ビギナーズ、シーハーハー、シーハーハーってキスミントガムを食べてやってたけど、まさかキスマイの藤ヶ谷太輔自らがパロってくれるとはね。ねえ、最近多いですね、あのなんかコマーシャルうまいことドラマの中に入れ込んでね。それとね、他のドラマの役どころっていうのをうまくパロるとかね、はい、今回もあの柄本時を扮する山根ね、はい、理想の息子のハブの時は最後まで無視されたというか、気づいてもらえない役どころというか、はい、影の薄い役どころやったじゃないですか、うん、今回も初めなんか気づかれへんみたいなやつだったんでまた最後までそのままズーズル行くのかなと思ったんですけど、まあ、今回はそうでもなくね、うん、まあそこらね、はい、いろんなドラマを見てる者にとってはちょっと得した気分になるというか、はい、でまあ物語の方に関しては、はい、タイミングが悪いというか逆に危機一髪だったのか、うん、あのドラマの舞台になってる神奈川県警の警察官が不祥事を、大和署の30歳代の4人の男性警察官が後輩の20歳代の女性警察官をなんとカラオケボックスに呼び出して服を脱ぐことを強要したり無理やりキスをしたりするなど集団でセクハラを働いた、うん、確かにドラマの中でも服を脱いでた、脱いでましたね、うん、あまりにもリンクしすぎというかね。でもこの不祥事が公になったのはドラマのオンエアの後だったのがせめてもの救い、そうですね、もしオンエア前だったらあのシーンは放送できなかった可能性もありますね、うん、というふうにいろいろ考えたんだけど、はい、しかし、うん、実際セクハラが行われたのは3月上旬、うん、もしや情報公開を意図的に遅らせたのか、それとも逆にドラマが元であのセクハラが明るみに出ることにつながったのか、ねえ、どうなんでしょうね、まあ、それにしてもね、うん、最近はねこう警察官のいらんことっちゅうのが多いじゃないですか、もう信用できなくなってしまったというか、でこの情報公開を遅らせるっていうのもなんかほんまに簡単にやりそうでしょ。でさらに問題なのは、はい、当初刑事事件としては立件できないと判断したとされたこと、うん、基本的に当事者の女性警察官が被害届を出さなかったらそれは事件にはならないんだけど、はい、でもこうやって明るみになった以上、そうすることはいわゆる身内に甘いというか、はい、隠蔽行為と受け取られても仕方がないぐらいでなってしまいますね、うんうん、で証拠がないから立件できないっていうことも、うん、今やカラオケボックスね、はい、いわゆる監視カメラの映像っていうのは残ってるわけで、はい、半年前だったら一部始終が残ってる可能性もあるんじゃないかと。そうでしょうね、はい、でまたそんなことがね、うん、神奈川県警の方にそれこそ一般市民からインターネットなんかも通じていろいろと問い合わせというか苦情が寄せられたんじゃないかと。だから結果的には立件することに、うん、でその一方で、うん、明らかな犯罪行為を公衆の面前でやらかしたのが大阪府警ね、はい、なんと錦の浜海水浴場、もうすぐそこですもんね、こっから、うん、そこで知り合った少女を泥酔させて準強姦、うん、ところが当の本人は合意の上などとお決まりの言い訳、うん、でこれに関しても、はい、近くにいた海水浴客が一気飲みを勧める掛け声を聞いていたと証言していたり、はい、それに堂々とキスしたり胸を触ったりしてるわけで、はい、これまた携帯でビデオ撮影されてる可能性も大、うん、警察官でしょ、自分の立場考えて周りに人がおってとか、うん、そこが歯止め効かないんですかね、まあ言ってみればね、はい、バレなかったらそれでよし、もしバレても証拠がなかったら所詮は無罪と、うん、そのあたりは警察官だからこそ知ってる悪知恵もあるんじゃないかと思う。なるほどね、でも今の世の中意外と証拠は残ってるもので、そうですよね、もう今携帯ですからね、なんかいらんことしてたらというかちょっと変わったことがあったらちょっと取っとこうかなってみんななりますからね、うんうん、そしてまあね、うん、それなりの正義感はみんな持ってるんで、はい、こんなん取ってますけどと名乗りを上げる、はい、そういうケースはかなり増えてると、はい、まあとにかく警察官にこれほど不祥事が多いっていうことになると、うん、ひょっとしたら不祥事を起こすようなものが警察官になってしまってるっていう風な勘ぐりもしてしまいがちで、そうですよね、特にこのドラマのようにね、うん、あんな落ちこぼれがなんだかんだ言って警察官になってる、まあそれこそが悪いんじゃないかと、そんなことするからへんけってなってしまいますもんね。そうそうそう、でしかもね、実在の神奈川県警の名前まで出してるわけで、落ちこぼれだけを集めてるクラスを作ってるのはあれはドラマだけの話なんでしょ、うん、大変ですよね。本来だったらね、はい、このドラマを見て、うん、そんなに優秀でなくても正義感とやる気さえあれば、うん、誰でも警察官になれるんだよと、努力すれば夢は叶うんだよっていうことを知らしめたいと、でしょうね。ちょっと裏目に出てますね。ねえ、
まあ視聴率の方も第3話は 5.9% と低迷。もうちょっとええねんちゅう話になってきてるのがわからないですね。まあいっそのことね、あのチャラいおちゃらけ路線っていうのは一切やめて、はい、本当に真摯に警察学校を描く、うん、みんな真面目にやってるんだよと、うん、これが本来の姿なんだよと、うん、それを今からでも見せつける。ねえ、ジャニーズ2人ですからね、うん、そういう方向でも変えていこうもといけそうな気がするんですけどね。そうそうそう、うん、神奈川県警の方もね、うん、確かに不届き者がいたのは申し訳ないんですが、他のみんなはこれほど真面目にやってるんですと、うん、いうような内容にね、はい、もう思いっきりシフトしてもいいんじゃないかと。まあ作る方は大変でしょうけどね。ということで、うん、何はともあれビギナーズ、これからもしっかりと見届けたいと思いますね。はい、はい。